人口統計分析をヘトロゲーマーが行うとこうなる。平成30年版、どうもタブヤンです。今回は特別編、ラジオ形式でお届けしたいと思います。人口統計分析、いきなり何なんだっていうことですね。つい先日、最新の人口統計が、日本の人口統計発表されましたので、レトロゲーマーとして独自の視点で分析してみたいと思います。第1回で終了かもしれませんちょっとやってみたいと思います。サムネイルにね、統計表みたいな独自の表を映してみました。まあね、字が小さすぎて見えないと思います今回ちょっとね、画面で紹介しようと思ったんですけど、やっぱりラジオ形式でいきたいと思います。まあ気楽に聞いてください。2018年4月の12日ぐらいにね、日本政府から分析、最新の分析結果が発表されましたけど、まず日本の全人口、日本人のみ1億2670万6000人らしいですね。こちら 7年連続減少ということで、まあね、人口は減少していってるんですけども、今回はゲーマーたちの人口分布をね、まずは見てみようかなと。そこから一体何が見えてくるんでしょうか私も分かりません。まずね、タブヤン式世代分類というのがありまして、まあ、ご自身を当てはめて軽い気持ちで聞いていただければと思います。まずね、世代なんですけど、ファミコン世代、昭和41年から昭和50年生まれの方々をファミコン世代と呼ばせていただきます。もう3回ぐらい噛んでるけどね西暦でいうとね、1966年から1975年、現在の年齢は52歳ですかね。上は、下は43歳ぐらいになりますね。こちらがファミコン世代と。そして、まあ、あのファミコンが発売したのが1983年、タブヤン式世代判定はね、小学校1年生7歳が基準としてますので、まあそれ以前、ファミコン世代以前も含まれてますね。家庭用ゲーム機基準なので、あのアーケード世代の先輩方も、入っております。高校1年生ぐらいまでファミコン世代に入れさせていただきました。私はちなみにこのファミコン世代ですね。そしてスーファミ世代、次に続く昭和51年から57年生まれ、1976年から1982年の皆様、小学校の時にスーファミやってるはずですよね。それからプレステ世代、昭和58年から昋和61年、こちら短いんですけど、1983年から1986年生まれ、うん、短い。なぜ短いかというと、プレステ2がすぐに発売されたからです。プレステ2世代は昭和62年から平成4年生まれ、1987年から1992年、どんどんいきます。プレステ3世代、ソニー推しかよっていうね、セガファンの皆さんごめんなさいそんなことを言うと PC エンジン世代、メガドライブ世代とかね、つい先日、メガドライブミニの発売が2018年に発表されましたけど、ワクワクしますね。現在ミニ、ニンテンドークラシックミニ、スーパーファミコンの実況プレイ中なんで、頑張らないとメガドライブミニに間に合わないね。
あとメガドライブミニもまたレアになってアマゾンで予約できるか心配ですけどね。そんなことばっかり雑談してると話が進まないので。そしてプレステ4世代、平成11年から平成17年生まれの1999年から2005年生まれですね、子供たち、現在未成年かな、まだプレステ4世代は。私コンビニでバイトしてるんでね、タバコは買ってはダメですよこの世代ね。年齢確認お願いいたします。そしてスイッチ世代、ニュージェネレーション、平成18年から平成22年生まれの子供たち、小学生ですね。2006年から2010年生まれ、これらの世代をゲーマー世代と定義させていただきます。ゲーマー世代全人口6,436,000人、全日本の人口の 51% を占めております。ちなみに日本人だけの人口で、お伝えしております。日本に住んでる方っていう意味ではないですね。はい、それではね、私独自の分析をやっていこうかな。まずね、全世代全年齢で男の方が多いという、女子よりね、女性より余っちゃうんだよね男子あの年齢別ね、0歳から102歳かな、全ての年齢で男の方が多いです。そうなんだ、女性の方がもてはやされるはずだよねということで男子諸君頑張っていこうね。それから最も男が多い年齢ベスト5、年齢別皆さんもね興味があればホームページから、人口統計で検索すればね、正式なオフィシャルの統計データ見れますので、よかったら興味があれば覗いてみてください。最も男が多い年齢第5位45歳、だから何なんだっていうことですけど、99万5千人もいるんですよね、ファミコン世代。そして第4位43歳、99万7千人ほとんど変わらないね、こちらもファミコン世代。そして第3位44歳、111万人。このね、私の定義したゲーマー世代の中で唯一1年齢で100万人を超すのがこの44歳、101万1000人。すごいな、100万人ってこの年齢だけですれ違い通信できるよねそして第2位第1位はね、69歳、102万人、68歳、104万人ということで、これがいわゆるあの団塊の世代っていうやつですかね、ファミコン世代の父親にあたる世代なのかな。ちょっと水を飲みながら進めさせていただきます。あのスライムの、なんだろう、カップで飲んでますあの不安定なやつね。そんな感じ、ファミコン世代がね3位4位5位に入っております。さらに女性でも調べてみました、最も、年齢の多い女性ランキング、こちらもね同様に第5位44歳、98万3000人ファミコン世代。4位から1位はね全て67歳、70歳、69歳、68歳ということで、お母さんたちの年齢ですね。女性で一番多いのは68歳、111万9000人ということですね。68歳の女性は一番多いんだ世の中に
いっぱいいるんだね、68歳の女性ということですね。ファミコン世代が人口が多いっていうのが、まあこれだけでも分かりますよね。それから、最も人口が少ない年齢をね、同様に見ていきましょうか。男性、まあこれはね、ちょっとゲーム世代だけで、見ていきましょうかね。第5位、10歳、スイッチ世代ね。10歳が少ない。それから12歳、11歳、8歳。8歳はあ、そうだよね、スイッチ世代だな。で7歳が一番少ない、53万2000人ですね、男の子。ファミコン世代の44歳が101万1000人だから、半分ぐらいしかいないということですね。この世代ってもう死ぬまで増えないですからね、こんな同世代っていう人口は。そうだよね、まあ、海外に住んでる日本人の人がこっちに戻ってくる、日本に戻ってくるっていう以外は人口増えませんから。いやー、半分ですか、スイッチ世代。頑張ろうね、スイッチ世代応援してるよ。外でも家でもゲームできるんだからね、スイッチ世代。生粋のゲーマーになる可能性ありますよね、このポテンシャルがすごい。スイッチ世代応援したいと思います。それから、ちなみにね、全男性人口で一番少ないのは70、ごめんなさいね、ちなみになんですけど、あの70、高齢の方で77歳の男性っていうのが、59万6千人もいるんですよね、77歳で。ということは7歳のスイッチ世代よりも多いということになってますね。すごいな、じいちゃん77歳。いつの日か77歳も若手って言われるようになるのかな政治家だったらもう若手かもしれませんね、77歳。そして女性も同様に、少ない人口調べてみました。まあ同じような感じになりました。スイッチ世代が一番少ない。そして女性はもっとすごくてね、高齢な方85歳が52万9千人もいます。すげえひ孫いるんだろうな、85歳。ほぼ7歳の53万2000人と変わらないもんね。すごいパワーを感じます。ファミコン世代とスイッチ世代の人口の違い、そんな感じになっております。それからまあ、あのこの統計ではないんですけど、興味があるのがゲーム人口ですね。例えばゲーム機の保有率、2年、これ確かなデータではないんですけど、2年ぐらい前かな、ある統計データでなんか、ファミ通とかに載ってたのかな、ゲーム機保有率とかね、あの DS とか 3DS が 25% とか、Wii がとかありましたけど、もうちょっとなんか詳しいデータがあればいいんですけどね、不確かなんでちょっと、今回は数字は言わないでおこうと思います。家庭用ゲーム機の普及率とかすごい気になるな。なんかね、ネット上では不確かなんでね、あとデータの集め方によって違ったりするんで、ゲーム家庭用ゲーム機は 85% 普及してるとか 70% だとか、いや 108% あるとか
いろいろあるのでね、ぜひ国で調べてほしいよね、オフィシャルな感じで。なんかね、ファミ通さんもゲーム白書2017とか出してるんですけど、なんか名前もするから買えないんだよね、一般人は。誰かちょっと貸してほしいな。もしくは地元の図書館にお願いしてみようかな、リクエストでね、ファミ通ゲーム白書仕入れてくださいっていう。ゲーマーの数ね、めっちゃ興味ありますね。全人口が6億4千万でしょ。そのうちの一説によると家庭用ゲーマーが1900万人、そして、いわゆるスマホとかねのアプリゲーマーが3500万人って言われてますね。まあ両方やってる人ももちろんいっぱいいると思うので重なると思うんですけどね。アプリの人口が増えてるんだろうな。2015年ぐらいだに見たのは2500万人だったからね、1000万人も増えてるもんね。すごい、これからもゲーマー人口がね増えていくことを願ってやみません。さあ、そして次なんですけど、各ゲーム世代のね、レア世代、こちらを、まあ、一番年齢人口の少ない世代をね、発表して、でその年代の、私個人的に思い出の、ゲームとか出来事をねちょっとずつ、述べてこのラジオを終わりたいと思います。こんなんでいいんだろうか。思いつきでやり始めました、人口統計分析。まあはぐれメタルといかないまでもメタルスライムくらいの価値があるんじゃないでしょうか。まず発表します、ファミコン世代のメタルスライム、レア世代は、51歳、1967年生まれ、昭和42年生まれの男女ですね。ファミコン世代の中ではね、なぜかダントツ少ないんだよね。この51歳の時一体何があったのかな。まあこの年代の人がというよりも、この両親の問題だよね。人口が何か政策的なものがあったのかね。昭和42年生まれの人知っていればコメントお願いします。ダントツレアなんだよね。転生モンスターと言えるんでしょうか。51歳、15歳でファミコンが発売されたこの世代、もちろん、生まれた年に発売されたファミコンゲームはありません。リカちゃん人形発売ですかね。異論があればね、51歳の皆さんコメントで、いやもっとこんなことあっただろうっていうのをね教えてもらえれば嬉しいです。そんな感じですかね。先輩、私にとっては先輩に当たりますので、これ以上下手なことは言わないように気をつけたいと思います。アーケードゲーム全盛なのかな、ブロック崩しかな。はい、そしてスーファミ世代、お待たせしました。スーファミ世代の中で一番レアなのは36歳、1982年昭和57年生まれの彼女、
ファミコン発売の1年前に生まれたあなたたち、ファミコン生まれた年のゲームファミコンはありません。アーケードゲームの全盛の時代なんでしょうか。まあ私が一本思い出のゲームをあげるとすればディグダグかな。アーケードゲームナムコさんのディグダグ面白かったよね。ちょっとなんかカラフルな印象がありますね、あのファミコン版ではないディグダグ、うん、皆さんの思い出の一本はいかがでしょうか。いかがというか、どんなゲームだったでしょうか。それからプレステ世代、レアなメタルスライムは32歳です。1986年、昭和61年生まれの男女。1986年、こっからついにもう生まれた年にファミコンが発売されておりますね。もうスーファミもファミコンも家にあってプレイした人も多いんじゃないでしょうか。私の決める世代分類ですからね。いやいや、私は小さい時からスーファミやっててってことだったらもうスーファミ世代にしてもらって結構です。ただしまあプレステもね、小学校時代に遊べる環境にあったということでプレステ世代。1986年といえばもう私が挙げるとすればドラゴンクエスト初代ですかね。うん、まあ最初はそんなにね、発売した年は人気がなかったので、私自身も発売年にはプレイしてなかったと思いますね。その後にね、何度もレベル30まで上げたんですけども、レベル30はね、初代ドラクエの最大レベルですね。それ以上上がらないんだよね。65535まで経験値上がるんだよね。65535はね、8ビットの機械の仕組みでね、8の2乗3乗ってしていったら65535になるんだよね。それでコンピューターを学びましたねそんなことはどうでもよくて、1986年、あ、人口言ってなかったけどごめんね。プレステ世代の男子702,000人、女子679,000人ですね。ちなみにスーファミ世代36歳は748,000人、女子は723,000人。そして、あ、それだけでね、はい、ファミコン世代言ったよね。ファミコン世代男子は51歳は697,000人、女子は686,000人でございます。さあプレステ2世代、レアなのは26歳、1992年、平成4年生まれ。ついに平成ジェネレーションギャップがこの辺から出てくるかな男性596,000人、どっと減るよね。女性57万人、若い人ほど人口が少ないというのが日本ですね。1992年といえば、スーパーファミコンは発売されております。1992年、まあ私が一本挙げるとすれば、そうですね、ストリートファイター2かな。格闘ゲームは苦手で、ほとんど私プレイしなかったんだけど、このゲームだけはねあまりにも有名で、しかもスーファミで出たということでね、友人と戦いましたな。はい、これはやりましたね。波動拳は5回に1回ぐらいしか出せないですけどね。いつの日か
上手くなりたいね。今も上手くなれません。対戦誰かとしたいね。さあ、そしてプレステ3世代、レアなあなたは24歳、1994年、平成9年生まれの男女諸君、男性594,000人、女性56,600人。プレステ2世代の26歳とあまり変わりませんね。1994年、プレイステーション1が発売した年に生まれた方たちですね。でもね、この年の思い出のソフトあげるとすれば、いまだスーパーファミコンかな、私にとってはね。ファイナルファンタジー6ですかね、6。まだスーファミやってたな、多分この頃ね。スーパーファミコン1990年発売してから4年経つのかな、プレステ発売してすぐは買ってないな。そんな感じですね、プレステ3世代。そしてもう最近になりますね、レトロゲーマーたちからね。するとプレステ4世代、こちらのレア世代は13歳のあなた、2005年、平成17年生まれ、男性56万人、女性53万5千人。もうこの辺りになると小学校のクラスのクラス数とかも減ってるんでしょうね。私京都出身なんだけどね、結構小学校の時8クラスありましたね。8クラスあって、1クラスが40人ぐらいかな、いたんで、結構小学校でそれでかかったですね。そんな感じ。なんか多くなりすぎて途中分校とかした記憶がありますね。はい、そんな感じなんですけど、今は何クラスで何人ぐらいなんだろうな。まあ単純に言うとね、半分もいうか3分の2ぐらいになってると思うんでね。まあ人数が少ないとそれだけ密度の濃い友達付き合いができるかもしれないし、わかんないですね。あとゲームのその最近のコーラは、小学生はあれかな、あんま友達のうち行かないのかな。結構なんかクラスの男子全員の家に行ってましたね。なぜかというと持ってるゲームがみんな違うからですね。お金持ちのコーラなんかはね、PC エンジンとかメガドライブとか持ってたけど、それをやりに行くっていうね。あとカセットの本数が半端ないやつとかね、とこよく遊びに行ってましたね。そいつとはあんまり喋らないんだけどね。ゲームだけしに行くっていう、ゲームだけの付き合いみたいなのもありましたね。プレステ4世代、スイッチ世代のね、付き合いはどんな感じなんでしょうか。オンラインかもしれませんね。最後にスイッチ世代、レアなのは7歳、さっき言ったかな、最も人数が少ない、全世代の中でも一番少ない、男子53万2千人、女子50万5千人。2010年、平成22年生まれですね。2010年、バリバリ仕事してたからな。でも土日は
Wii パーティーしてかったかな。Wii の全盛の時代かもしれませんね。まあ、Wii Fit とか Wii スポーツとかありましたけど、2010年発売は Wii パーティーですね。そんな感じで各ゲーム世代のレア世代、はぐれメタルといかないまでもメタルスライムぐらいの価値のある方々をご紹介しました。いやー、いかがだったでしょうか。もっと細かい情報とかね、統計情報、ゲームの情報とかあればね、コメントで教えてください。こんなデータ持ってるから提供するよっていう方いればね、コメントもしくはメッセージでデータを送ってくれても助かります。まあ皆さんにご好評いただければ来年も分析してみたいと思います。毎年1回もっとね突っ込んで、さらに、分析を続け、皆さんと共にゲームと歩んでいければなと思っております。何のこっちゃ分かりませんが、以上といたします。ごきげんよう。さよなら。